はい、こんにちは、梅野です。本日は標準ズームレンズを使ってひまわりを撮っていきましょう。はい、場所は望遠レンズを撮った場所と同じなんですけれども、ここ入園料が変わりますので、ぜひ望遠レンズと標準と、2本撮りで撮っていこうかなと思ってレンズを変えて撮影しております。で、望遠レンズは結構切り取るような写真をメインでやりましたので、標準レンズの場合はちょっと広角とか、そういう写真を多めに撮っていきたいと思っております。それでは撮っていきましょう。はい、ここ撮っていきたいと思います。ちょっとね、これが邪魔ではあるんですけど、これで M 字構図を使って撮っていきたいと思います。人の写真を撮るときとかに有効なんですけど、ひまわりでも M 字を使ってあげることで、相対的にこっちの高さよりこっちのところに目線が行くような写真を撮ることができます。なので、真正面から狙ってちょっとM 字の線ができるように撮っていきましょう。はい、カメラを設定していきます。F 値は開放の4に設定することで M の手前の2つのお花は若干ボケさせて奥にピントを合わせることで M 字構図の効果とボケの効果と相まってより撮りたい背の低いひまわりに目線誘導ができるんじゃないかなと思います。シャッタースピードは1250分の1秒出てますので ISO カード100で OK です。露出プラマイゼロのマルチパターン速攻を使って撮っていきましょう。はい、撮った写真がこんな感じになります。M 字構図を使いまして、左右に背の高いひまわりを配置してピントを合わせたひまわりはど真ん中下にあるひまわりにピントを合わせて撮っています。F 値4にして若干手前がボケて奥の背の低いひまわりにしっかりピントが合っていますのでより目線誘導の効果が出るんじゃないかなとは思います。で、ひまわりの畑のラインを3分割の一番下のラインに配置してますので M 字と3分割を組み合わせて使ったことで、バランスもいい写真になったんではないでしょうか。それでは次撮っていきましょう。はい、次は三角構図を使って撮っていきましょう。以前チューリップの撮り方の時にもやりましたけれども、お花畑の角っこになる部分、ここへ通路と通路の間になりまして角っこになるんですけど、ここの V になるところに自分が立ってで下から見上げると三角構造を作ることができます。三角構造を作ることで高さを表現したりとかこの撮りたい被写体のどっしり感を出すことができますので、ここ三角構造を使って撮っていきます。横の広角で撮ってもいいんですけれども、ちょっとこの辺が何ていうかな、これ動画のカメラはすごい広角なのでいい感じに三角になってるんですけど、僕の持ってる標準ズームは 24mm までなので横がちょっとまた横の三角じゃなくて横になってしまいますので、縦構図で切り取って三角になっているところだけを撮りたいのと、縦構図を使うことで高さの表現をより強調して撮っていきます。はい、カメラを設定していきます。F 値は4に設定してでピントはひまわりの花に合わせるんですけれども、下側の草とかそういうところはボケつつので最後にひまわりのところにピントが合うような感じになりますので、三角構図とそのボケ感と相まってより目線誘導ができるんじゃないかなと思います。シャッタースピードは1250分の1秒出てますので ISO カード100で OK です。露出プラマイゼロのマルチパターン速攻を使って撮っていきましょう。はい、撮った写真がこんな感じになります。縦構図を使いましてローアングルから撮ることで三角構図を作って撮ることができました。で、三角構図を使ったことでこの三角の頂点のところに目線が行くのと、上が細くて下がひまわりの範囲が広くなってますので被写体にどっしり感を与えることもできます。で、ピントを合わせたひまわりの位置はですね、3分割の一番上の横のラインの
ところに配置してますので、空の部分とひまわりの部分のこのバランスがよく取れたんじゃないかなと思います。でこの三角構図はもう非常に見つけやすいですので、お花畑とか撮りに行った時は、角っこのところを見つけてローアングルから撮ってみてください。そしたら次撮っていきましょう。はい、次ここのひまわりを撮っていきたいと思います。他のひまわりに比べて結構大きいひまわりだったので、これをメインにして撮っていきます。でこう周りにひまわりが少ないですので、これによって撮ることでなんていうかな、これを強調することができますし、背景を2分割にしつつ日の丸構図に配置して、これを撮りたいんだっていうのをすごい強調して撮っていきたいと思います。で光は逆光になってますので、この辺の花びらは光で透けて綺麗ですので、これを2分割と日の丸構図を組み合わせて撮っていきたいと思います。はい、カメラを設定していきます。背景はボケさせたいので開放 F 値の4に設定しました。シャッタースピードは640分の1秒出てますので、ISO感度100で OK です。露出プラマイ0のマルチパターン速攻を使って撮っていきましょう。はい、撮った写真がこんな感じになります。背景は2分割でひまわり畑と青空と分けまして、メインの被写体のひまわりは日の丸構図で撮ってみました。でメインのひまわりのこの周り、下のところとかは他のひまわりがだいぶ少ない場所になりますので、どのひまわりをメインで撮りたかったのか明確な写真にすることができます。で逆光で撮ったことで、下側の花びらは暗く、で上側の花びらは光がつけて綺麗に黄色が出てますので、夏のお花っていうのを強調して撮ることができたんじゃないでしょうか。そしたら次撮っていきましょう。はい、次はこのひまわりの中に埋もれているちっちゃいひまわりを撮っていきましょう。で今まで広角気味で撮ってきましたけれども、標準ズームやと中望遠ぐらいまではアップして撮ることができますので、今回はちょっと焦点距離伸ばして撮っていきたいと思います。で画面をですね、他のこの葉っぱとかでできるだけ埋めてあげることで、よりピント合わせたひまわりのお花が強調できる写真になると思います。で、8分の2構図的なのを使いつつ、3分割の右下の交差点に配置して撮っていきたいと思います。はい、カメラを設定していきます。前ボケを使いたいので F 値は4に設定しました。シャッタースピードは800分の1秒出てますので ISO感度100で OK です。で露出プラマイ0のマルチパターン速攻を使って撮っていきましょう。はい、撮った写真がこんな感じになります。3分割の右下の交差点にシンプルに配置して撮りました。で8分の2構図ほど割合を狭くすることはできなかったんですけれども、前ボケに使った、この左上の葉っぱとかちょっと右下の方の葉っぱとかでひまわりの範囲を狭めることで、ここにも視線誘導させるような写真になってます。で前ボケがあることで遠近感も感じますので、雰囲気を出した写真にできたんじゃないかと思います。はい、次ここ撮っていきます。背景が、開けて結構綺麗なので、手前の花畑が、手前がちょっと高くて奥がちょっとへっこんでまして、で最後の背景のところはまた背の高いひまわりがありますので、ここをもう広角でシンプルに撮っていきたいと思います。ひまわりにできるだけ近づいてからの背景は2分割で花畑と青空と分けて撮っていきたいと思います。はい、カメラの設定していきます。全体にピントを合わせたいので F 値は11まで絞って撮っていきます。シャッタースピードは320分の1秒出てますので ISO感度100で OK です。で空がちょっと白飛びしやすいのと、葉っぱがテカテカしてまして変光フィルター忘れてきましたので、ハイライト重点速攻を使って撮っていきましょう。はい、そういった写真がこんな感じになります。2分割で撮りまして、下半分がひまわり畑、上半分が空という構図で撮ってみました。で背景にある山が、左右の山がちょっと高くて真ん中の山がちょっと低いですので、
そこもバランス良かったのでいい写真になったんじゃないかなと思います。F111 まで絞ったことで手前から奥の方までピントが合う写真が撮れましたので、お花畑っていう感じを表現した写真になったと思います。それでは次撮っていきましょう。はい、最後はここのひまわりを撮っていきます。ちょっと下がりまして青空も入れつつで、ここをメインで撮ってこの辺を透かすことでもうちょっと夏っぽい、ひまわりっぽい写真を撮っていきたいと思います。でラインとしては、ちょっとこの広角じゃやりづらいんですけど、後ろのひまわり畑の横のラインとこのひまわりの縦のラインを合わせて L 字構図っていうのがあるんですけど、その L 字構図を使って撮っていきます。L ってこういう形ですけど、それの反対バージョンでこういう L 字を画面で作って撮っていきたいと思います。はい、カメラを設定していきます。メインのひまわりにピント合わせて、それ以外はできたらボケさせたいので F 値は4に設定しました。シャッタースピードは1250分の1秒出てますので ISO 感度100で OK です。露出プラマイゼロのマルチパターンソックを使って撮っていきましょう。はい、撮れた写真がこんな感じになります。L 字構図を使いまして、で下のライン、これ3分割のラインにもなるんですけど、3分割の下の横のラインに背景のひまわり畑のラインを入れて、そこから上は青空にしています。で右上のところにはこの縦にひまわりのお花が入ったことで L 字構図となって、かつ F 値を低くしたことでピントが合っているのはこのメインのひまわりだけになりますので、視線誘導もできますし、存在感を際立たせることができます。で今日雲がなくて背景は青空になってますので、これまだ夏じゃないんですけど、夏っぽいひまわりの雰囲気を出した写真を撮ることができました。はい、本日は標準ズームレンズを使ってひまわりの写真を撮りに来ておりました。普段は初心者の方でも分かりやすい3分割とか日の丸構図をメインに使って撮っていくんですけれども、それは去年やりましたので、今年はちょっと他の構図を使ってご紹介してみました。構図を覚えるのはちょっと大変なんですけれども、覚えることで写真のバリエーションを増やすことができますので、ぜひ覚えて実際この撮りに来て実践してみてください。そしたら今日はこの辺で帰りたいと思います。また次の動画でお会いしましょう。さようなら。